ンドに行ってみました。僕らがインドに行くときは皆さん必ず応援団です来てくださいよ。よろしくとか言ってんのにイエーとかなんとか言えよ。とにかく声を出せ日本人、それが俺は足りひんと思ってるぞ。頭にサボテンを植えよう。ラテンの日差しにぴったりの大事な部分にタバスコをかけて、メキシコの風は追いかける。逆さまに加えばタバコに火をつけ、間抜けな顔でテキーラ踊り出すレボリューション、レボリューション。
返してくれよ。頼む、次から俺らを見た時は俺がロックンロールって言ったら絶対に返せよ。ロックンロール本気やぞ。